風が強くなっています。草が減って砂が飛ぶんです。一昨年の秋には草がなくて、牛や羊、馬をたくさん売ってしまいました。凄まじいスピードで進行した砂漠化。巻き上げられた砂はそこに住む人々の暮らしを容赦なく打ちつけながら、偏西風に乗ってはるばる日本にまでやってくるのです。私たちは10年にわたって内モンゴルを取材してきました。工場の大地に馬や羊と共に暮らし、勇猛で華麗な伝統的な暮らしを守り続けてきたモンゴル族。しかし押し寄せる砂はその文化さえも飲み込もうとしています。この日は内モンゴル伝統の結婚式。アルコール40度の梅酒で乾杯した後は夜を徹して宴が続きます。新郎の母親、モンゴル族のナランファさんです。ここは内モンゴルの中でも特に砂漠化が激しいオルドス市。ナランファさんの住まいはそのオルドスにある小さな村。私たちはお宅にお邪魔させてもらいました。彼女は村の書記、つまり500人の村人のリーダーです。冬には氷点下20度を下回るこの村で羊やヤギの放牧生活を送っています。探しますよ。草原をあちこち。そんなに遠くないですよ。2000ムーの範囲内ですから。ただ草原の様子は以前と大きく変わっていました。冬のひどい砂嵐で地表が削り取られてしまいました。ここを見て。草原は普通平らなはずでしょ。ここを風が削り取ったんです。風で地表がえぐられ草の根が露出した草原。飛ばされた砂がまた新たな砂漠を生み出していきます。砂漠化の原因は大きく分けて3つ。一つは異常気象による降水量の減少。二つ目は漢民族による農地や鉱山の乱開発。そして三つ目が最大の原因といわれる過放牧。草を根まで食べてしまうヤギの数が増えすぎたのです。放牧で暮らす牧民たち最大の収入源はヤギの産毛、カシミヤです。ナランファさんが住むオルドスのヤギから取れるカシミヤは最高級として知られ、人々は競うようにカシミヤヤギを飼い始めました。中国政府は2000年以降放牧頭数を制限。さらに草が育つ春から夏は柵の中で飼うよう指導しています。以前は20ムーに5、6頭飼えたのに、今は1頭です。生態を守るためですよ。大地を吹き抜ける猛烈な風と砂がモンゴル族伝統の放牧文化を危機的状況に追いやっていました。そんなモンゴル民族の窮地を何とか救いたいと立ち上がった日本人がいます。
小苗苗吃上的话就是自然。啊，海流是海流，主要是用那个什么建设？海流就是呢，我那个喂稿子那个树叶子，就是海流上拿的嘛。啊，对对对。坂本武さん、42歳。坂本さんはここオルドスのモンゴル族中学で1991年から3年間青年海外協力隊の一員として日本語を教えていました。ここの教室で教えてた。ここの教室で50人の生徒に教えてました。オルドスの人とかですねが好きになったりとか、まあ、オルドスに対する興味ですねが、高まって、でオルドスの最大の問題である砂漠化にじゃあ将来取り組んでいこうというふうに、考えたんですね。九州福岡。坂本さんは帰国後2004年に生まれ故郷の福岡で自ら会社を立ち上げました。キャッチフレーズは塩を売って緑を買う会社。小さな会社ですが、そのビジネスモデルはなかなかユニークです。民族衣装姿の坂本さん、内モンゴルで採れる1億年前の岩塩などを売り、売り上げの1割を砂漠の緑化活動に投入。塩を売って緑を買う、いわば自然還元ビジネス。4月、坂本さんが向かったのは奈良村さんの家に近いウランダワ砂漠。坂本さんは2005年からここで政府と連携して緑化事業を進めています。3年間の植林で砂漠には草が少しずつ戻ってきていました。10年で6000ヘクタールを緑にする計画です。この辺の木は2005年の4月に第1回の植林の時に植えたポプラですね。で、まあ、丘が向こうが丘こうあったんですけど、それがだんだん平らになって、ここ植えたのがもう5メートルぐらい砂で埋まってますね。せっかく植えた木や草が飲み込まれる。緑化活動の地道な努力さえ嘲笑うかのような砂の脅威です。さあ、いよいよ植林。今回植えるのは韓流という柳属の木とヤンチャイという豆科の草、どちらも乾燥に強い植物です。あっちの方ね、あっちの方でヤンチャイっていう 草をこっちの人と一緒に植えます。じゃあまず向こうに移動しましょう。今回は中国在住の日本人25人と地元の牧民およそ40人が参加。植林を通した日中友好です。僕の教え子なんかも家が、砂に飲み込まれて、もう家を移動しなきゃいけなくなるような話を聞いて、でそれで、まあ、オルドスをなんとか将来、緑化できたらなということでですね、この砂漠は6000ヘクタールぐらいあって、あと7年ぐらい7、8年でですね、緑に元の30年前40年前の姿に戻るんじゃないかなというふうに思ってます。地道な植林活動と放牧の制限、これで草原は確実に回復するかと思いきや、一方で別の問題が起きていたのです。ナランファさんの牧場です。4月はすでに禁牧期間に入っているため放牧はできません。200頭近い羊やヤギが狭い柵の中でひしめいていました。禁牧政策の最大の問題点は、羊やヤギが草原で自由に草を食べられないので餌をやらなければならないことです。飼料は高いもので1袋1000円、これを1日3食、肉体的にも経済的にも大きなダメージです。ああ、
疲れますね。有必要吗？进屋有必要吗？必要です。为什么？今草原の草はほんの少し伸びましたが、ヤギが食べるともう成長しません。3ヶ月禁木すればこのぐらいまで草が伸びてヤギが食べても問題ないんです。しかしそんな経済的負担に耐えかねた一部の牧民は、夜こっそりと放牧したり、せっかく植えた木や草を盗んで売り始めたのです。4日の苦労が水の泡に。そこでナラグファさんは知人の紹介で知り合った坂本さんに相談し、種ヤギによる人工授精を持ちかけました。あれです。あれがアルバスのヤギです。だいたい3、4万元ぐらいですよ。坂本さんはナランファさんに500万円を投資、最高級のカシミヤが取れるアルバス地方の種ヤギを買いました。品質がいいだけでなく毛が長く、これまでの何倍もの量のカシミヤが取れるといいます。うまくいけば貧困牧民に広める計画です。その最高級ヤギのカシミヤを見せてもらいました。これがカシミヤです。最高品質のものです。これも坂本さんのヤギですよ。以前は1頭から100から150グラムでしたが、このヤギは1キロも取れます。これがカシミヤです。細くて長いでしょ。出荷するのと同時に周りの牧民の収入を上げることを考えてたんですけど、でこちら のナランファ主さんといろいろ話しているうちに、じゃあ羊を改良して1頭の羊からたくさんの量の、ウールとかカシミヤですね、が取れるように、もっと質の良いものが取れるようにということで、ナランファさんは独学で専門の資格を取りました。ここが人工授精の部屋です。これは人工授精で使う器具です。10月です。はい、自分でやります。牧場を訪れた坂本さん、前の年の秋に行った人工授精で40頭の子ヤギが生まれていました。まだ角も短く、見るからにあどけない表情です。坂本さん、一つだけ気になることが。那十五万的那个买不买？那不买了。十五万那个小刀啊，买不成，买不起，买不起啊！我以为那个你买那个最好的那个十五万的那个，不买了。准备买不起，太贵。先那种贵的不能买啊，慢慢来啊。害病了，咱这里没就没了，十万都掉了。你看，对，损失太大。对，这个事你一个也不能放脱，没办法。对。ナランファさんの不安はやがて現実のものとなります。都免杀，杀，杀，老黑。内モンゴルの大地に夏がやってきました。今も豊かな草原地帯が残る内モンゴル北部の町では、全ての草や木が美しく輝き始めます。冬には
氷点下40度にもなるという極寒の大地が、この季節だけは動物たちの楽園へと姿を変えます。そしてモンゴル族夏のイベント、モンゴル相撲。この年の夏は中国にとって特別な夏でした。2008年8月、私たちが向かったのは仏国の隣、ウーシン旗にある生態移民村。中国政府が砂漠化対策のために建設した人工の村です。私たちはここで暮らすモンゴル族の家族に出会いました。あ、取材班にもお酒が。親戚中の人たちが集まって、何やらテレビに釘付けです。北京オリンピックの開幕式。北京からわずか600キロしか離れていないオルドス。そこには砂漠に分断された家族がいました。綺麗ですね、開幕式は。私たちも早く裕福になって父と一緒に暮らしたいです。ここは2004年に建設され、77世帯が住む生態移民村です。中国政府はこうした村を各地に建設しています。砂漠化が深刻な地域の住民を反強制的に移民させ、草原を回復させる狙いです。家と土地は無償で提供されますが、放牧は禁止。ヤギや牛、豚などを畜舎で飼う生活です。ブルダさん一家も収入の中心は豚の飼育です。7頭です。1万元以上です。去年の2倍の収入です。政府は道路も電気もあるし、ここへ来ればいいことばかりだと。確かに生活は便利になり収入も増えましたが、一方でプルザさんは複雑な思いを抱えていました。ブルダさんが言葉に詰まるのは、父親をたった一人砂漠の故郷に残してきたからでした。移民村から車で2時間、ブルダさんの父親が住む砂漠の村へと向かいました。向こうからやってきた一人の老人。ブルダさんの父、サイシャラトーさん、64歳。息子家族が移民村に引っ越した後も移住を拒み続け、一人砂漠に踏みとどまっています。電気は自分でつけた風力発電。
水道もなく井戸水を使っています。かつては50世帯が暮らしていたというこの村に今はもう人影はありません。政府に従わないままもう4年もここで一人羊を追って暮らしています。ここは草が一本もなくなったんだ。全部砂、見渡す限り砂だよ。サラサラと動く砂が生き物のように家の方へと迫りつつありました。4月、サイシャラトーさんがロバを連れてどこかへ。集めているのは去年収穫したトウモロコシの根です。これをどうするのでしょうか。これかい。トウモロコシの根を砂地になっているところに埋めるんだよ。風が吹くと自然に根が埋まって砂が固定されるんだ。砂の動きを止めるためだよ。これ以上砂漠化が進めばもはやこの地にはいられない。砂に埋めるトウモロコシはそんな危機感から生まれた知恵でした。果てしない砂との戦いが続きます。作業が終わると昼食の準備。美味しそう。羊の肉とジャガイモを煮込んだモンゴル料理ホイザイです。忙しい時はお茶だけで済ますこともあるよ。もう慣れたよ。妻が死んで10年にもなるしね。羊や農作物を売ったわずかな収入以外ほとんどが自給自足の質素な生活。しかし豊かさや便利さよりもはるかに大切なものがありました。深いシワを刻んだその表情に漂うのは大地に生きる牧民としての誇りとプライドでした。移民村は土地が狭くて満足に羊を飼う場所もないだろう。そんなところでは私はとても生きられない。私の言ってることは正しいだろう。そんなサイシャラトーさんに嬉しい日がやってきました。この日息子夫婦と孫のアイラゴンちゃんが里帰り。久しぶりの再会だけにちょっとぎこちないだんだん。
サイシャラトーさんは春から夏にかけて自主的にヤギや羊を柵の中で飼うことにしました。老いの身には応えますが、これも砂漠化との戦いなのです。その成果は少しずつ現れていました。もともとあっちの方は範囲が決められていなくて自由に放牧していました。しかし何年かすると土地がすべて砂になって草が一本もなくなったんだ。だから柵で囲んで羊をその中で飼うようにしたんだよ。その効果があって草は少しずつ回復してきました。そりゃ嬉しいよ。生まれた土地はやっぱり好きだからね。晴れ渡る内モンゴルの空の下、親子4人の共同作業。息子のブルダさんはこの日ある決意を持ってやってきていました。おじいちゃんにバイバイして。結局説得は叶いませんでした。再び移民村に帰る息子家族と故郷に残る父、何度も同じ別れを繰り返しながら、その度にやりきれない思いがよぎります。そりゃ嬉しいよ。みんな来てくれたから。でも放牧ができる環境がある限り私はここに住みたいね。できれば一生ここで暮らしたい。生まれてからずっとここで生きてきたから、ここでの生活が気持ちいいんですよ。この気持ちよさがなくなるくらいなら死んだ方がマシだよ。再び一人きりの夜がやってきました。裸電球が一つだけの寒々とした部屋。寂しくないといえば嘘になります。でもこの土地を離れる気にはなれませんでした。薄明かりの下で
お茶を飲み、タバコを吸って寝るだけの生活です。たった一人の砂漠との戦い、果たして10年後は。好久不见了。いや、毎年というか、また今回もこのドキュメンタリーのナレーションとお世話になりました大杉蓮です。いや、今回の話もなんかとても考えさせられるというか、僕たち日本人もちゃんと考えなきゃいけないなという、決して中国のことだけではなくてね、で人はやっぱりこう、サイシャルトゥーさん、なんか生きてるというなんかこう、その生き方みたいなものにも非常に素朴なんだけども、何か僕たちがひょっとしたらちゃんとこれからも持ち続けなきゃいけない精神のようなものを僕は感じました。そんなことを感じながら今回この仕事をやらせていただきました。ぜひ一人でも多くの方にですね、この作品を見ていただければと思っております。よろしくお願いします。取材を始めて10年目、私たちは再び内モンゴルを訪ねました。坂本さんは今も緑化ビジネスを続けていました。この日向かっていたのはヤギ牧場のパートナーナランファさんのところ。3年ぶりだといいます。はいはい、好久不见了。身体怎么样现在？哎，挺好。哦，好久不见。哎，你好。你瘦了？瘦了。瘦了。哦。现在那个 Gacha 的，你的以前的 Jersey 怎么样？还在？还在，哎，一样。哦。Gacha 的什么？这个乌兰达瓦现在怎么样？挺好的。挺好。绿化方面的。不错，不错了，不错。对对对，那待会儿咱们一起去。好，行。ナランファさんの実家スージー村に向かいました。人工授精したあのヤギたちはどうなったのでしょうか。现在多少绵羊？一个，七个。现在山羊没有了。山羊没了。啊。山羊为什么山羊没了？因为山羊不让跑，不让跑了啊！草原子啊，走到草原子，符合草原子。ナランファさんが危惧した通り、2009年以降、オルドスではヤギの飼育が全面的に禁止に。ただそのおかげで砂漠化した牧草地は一面草が風にたなびく見事な草原に戻っていました。ヤギは一部売って、一部は近所の人にあげました。やっぱり放牧がいいわね。牧民はそんな考えを持っていますよ。僕も投資した額がですね、全部は返ってこなかったんですけど、ちょっとタイミングもあったので、それはしょうがないかなと思ってですね。高付加価値の、羊やヤギっていうのは、必ず需要が出てくると思うので、将来的にはまた挑戦してみたいなとは思ってます。のどかな田園が広がる佐賀県小城市。実はこの10年で坂本さんの私生活にも大きな変化が。坂本さんが車の中から抱き上げたのは、長男のケンちゃん2歳です。坂本さん結婚し50歳にしてパパになっていました。これモンゴルの岩塩よ、ケンちゃん。将来後継ぐ。大きいな。ねえ。岩塩。今のうちに、ね、DNA を刷り込んで。黒いの？黒いの。ほら黒いの。両親
から最初はやっぱりって言われました。で自分でも、まあ、結婚してみて1割じゃないだろうと思うんですけど、まあ、そう、それがやってて楽しそうなのでそれが一番そうですね、活力、彼の活力なので、まあ、応援していけたらなと。お前はモンゴルの砂漠と結婚したんじゃないかとか言われてたんで、全く9年前は結婚する気あるのかとかよく言われてたんですけど、まあ一人の方は気楽な部分はありますけど、やっぱりこう帰ってきてね、こうやって妻がいて子供がこう走り回ってるっていう家庭ですね、で多分そういうことがあってもっと仕事頑張ろうということになると思うんで、本当にやらなきゃいけないなと、最近つくづく思ってますね。9月坂本さんが中国のお酒バイジューで乾杯しているのは教師時代の教え子ノリブさん。ノリブさんは当時10代、100人ほどいたモンゴル族生徒の一人でした。当時からね、背は結構高くてですね、もっと思うんですけど、こう接してみるとすごく礼儀正しいなっていうか、そういう感じの印象がありましたね。その当時はね、外国人は私たちに何かを知るってことは全然そういうのはなかったんで、すごく先生のことを、覚えてたこともあるし、もう外でテニス壁に向かってやってる姿も今もすごくはっきり覚えてます坂本さんが手掛ける緑化事業の規模は以前より格段に小さくなりました。2010年からノリブさんの実家の砂漠で実験的な緑化活動をしています。一面の砂漠だったノリブさんの土地にも次第に緑が増えてきました。しかし坂本さんたちが目指すのは単なる緑化ではありませんでした。だんだんか綺麗なストライプがこういろんな草がね、いっぱい、そう間もそのヤンツェが入ってきてね、入ってきて、だからここら辺も全部分からなくなったね。そうそうそう、まあ緑にできたのは嬉しいけどそう、ね、ここから先だよね問題は、実は今新たな挑戦が始まっていました。緑が増えることによって収入が上がるという仕組みを作っていけば、村の人たち自主的に緑を増やすと。一つは徴兵扁桃っていうですね、アーモンドみたいなものですけど、ちょっと実が油が取れるものですね、それは絞ればですね食用油にもなるし化粧品の原料にもなると。しかしなかなか思うようにはいきません。この辺のやっぱり一番ダメになったんよ、ね、目がぴったりにいいんですよ。ほんとちょうどウサギが食べやすい高さになってるね、これ以上ない、ね、これそう全部あるの、これもあるこれ以上ない。なぜか木が成長しないのです。坂本さんはホルドスの南、陝西省油林に向かいました。この基地ではビジネスになる植林を研究しています。目の前にはノリブさんの砂漠では育たない徴兵扁桃が青々と生い茂っています。ごめんね、グンディ、ノリブでグンディだジャンダー変化プツオだ、但是下去ジョンダー不行了、我们那个长品种有问题，不是长得这么高了，兔子吃完了，又长高了，又吃完了。这个怎么办呢？没办法，没办法，怎么需要个笼子？笼子，哦，对对对，那个苗子提供，我们自由。不是那个，就是把这个苗子种下去，它长出来以后，咱出来后把修剪。啊，修剪啊，修剪，只留一个杆，对对对，嗯，
坂本さんは尊敬する日本人の一人です。お金持ちでもないのに毎年内モンゴルにやってきて緑化活動をしています。彼と私は親友です。彼の精神には本当感動しますよ。11月内モンゴルオルドス、坂本さんにとって17回目の植林です。今回は家族も一緒にやってきました。到着すると早速坂本さんの教え子たちが集まり、歓迎を兼ねた宴会が開かれました。明日の植林の成功を祈って乾杯しましょう。はい、はい、乾杯。乾杯。伝統楽器馬頭琴の演奏が始まると宴は一気に盛り上がります。交互に続く歌と乾杯。懐かしい教え子たちに囲まれ、思い出話に花が咲きます。最近感じるのはやっぱりこの活動をねずっと続けようと思ったら若い人たちに参加してほしいな。だからそういう若い人たちの参加するねきっかけになる活動に明日はなるんじゃないかなと思ってます。翌日植林の日、苗木を持って出発です。もちろん奥さん、そして長男ケンちゃんも参加。規模はウランダワ砂漠の40分の1。参加人数も少ないですが、高付加価値植林という次のステップへの重要な植林です。今回植えたのは有機肥料の原料などになる通水ファイというマメ科の苗木。それともう一つ新しい、あ、これはそうですね、今回初めて植えるんですけど、あのスワンタオっていう、あの酸っぱい桃っていう書くんですけど、これが果樹になってですね、高付加価値の果樹、杏仁豆腐とかの原料になるというふうに聞いています。付加価値が見込める苗木を2万本成功すれば収入が期待できます。そしてもう一つの目的、世代を超えた緑化活動。じゃあまだ緑の大切さを肌で学んでくれたでしょうか。羊飼出ても儲からないということで、もうあの僕の教え子の親たちの世代でこのままだと放牧が終わってしまうんですね。そうじゃなくて放牧を続けながら農業をやりながらここに留まると、そうすれば収入的にもね、町で働くよりも豊かに暮らせるっていう仕組みを作れば、教え子たちの世代あるいはその下の世代も、ここに残ってね放牧を続けてくれるんじゃないかなと、そういうことも願ってます。痛いよこれ、気をつけて。うん、さあさあさあ。去年9月オルドスで開かれた国連の砂漠化対策会議。中国は砂漠化への流れを変えたとして国連から未来政策賞が贈られました。確かに日本にやってくる黄砂も減少傾向に。2010年以降中国政府が
5000億円以上を投入し金木を進めた結果だと見られています。それが如実に現れていたのがあの生態移民村でした。9年ぶりに会うブルダさんです。早速家に案内してくれました。去年市政府が屋根を直して道路を作ってくれました。以前は全部土の道でした。面倒だし育てにくくなりました。育てても大きくなりませんでした。良くなりました。今は出稼ぎで運転手をやって年間7、8万元稼げますから。ブルダさんの年収は10年前の6倍以上に増えていました。2年前にお金を出して作りました。2つの倉庫と資料庫です。中には小型の自動車が入っていましたが、今年新しい車を買ったからほとんど乗ってません。ええ。さらにもう一つの倉庫には100万円のトラクターが。生活レベルは格段に上がっていました。移民村に移住した一家、夜になって奥さんのトゥヤさんとアイラゴンちゃんが帰ってきました。大きくなったアイラゴンちゃん13歳、中学1年生になりました。ここに来た頃は生活が大変でしたけど、政府のおかげで良くなりました。報告してた時の生活と今の生活ともどっちが慣れましたか？やっぱり放牧生活の方がいいです。生まれてずっとやってきたから。どのくらいここに住むかわからないけど、おじいさんの実家に行って土地を守って放牧生活をしたいです。母がこう語る一方、アイラゴンちゃんはモロパーに手術する技術の分地域でも、いいえ。最喜欢哪个学科？说蒙语。モンゴル語です。モンゴル語は私たちの言葉だから、モンゴル語の先生になりたいの。小さい頃から移民村で育ってきたアイラゴンちゃん、すでに放牧ではない将来像を描いています。気になるのは砂漠に住んでいたおじいさん。私たちはあの砂漠の家に向かいました。10年前のサイシャラトーさんの家、なんとこちらも新しくなっていました。政府が資金を援助、電気も水道も通っていました。あ、いました。お元気そうです。73歳だよ。ああ、そうだろ。牧草があれば放牧ができる。砂漠だと何もできない。自分の力で必死に木や牧草を植えてきたんだ。以前は今にも砂に飲み込まれそうだったサイシャラトーさんの牧草地は、道がいるような一面の草原に変わっていました。たった一人で
ここまで緑を回復させていたのです。昼食の準備、ここは10年前と変わらず羊の肉じゃがです。今も一人でここに住んでいます。息子たちは仕事があるから長居しない。あそこに住むかって、移民村では羊を飼えないだろう、牧場がないから。サイシャラトーさん、放牧への思いは10年前と全く変わっていません。12月、トゥヤさんとアイラゴンちゃんが向かっていたのはおじいさんの家。サイシャラトーさんの家の隣にもう一軒大きな家が。いつでも家族で来られるように息子のブルタさんが建てました。アイラゴンちゃん、到着するや否や駆け出しました。その先には大好きなおじいちゃんが。おじいさんも嬉しそうです。レマ、トゥヤさんは食事の準備、アイラゴンちゃんもお手伝い。釜に火をつけようとするアイラゴンちゃん、しかしなかなかつきません。見かねたサイシャラトーさんが代わると、おお、さすが年季が違います。さて出来上がり、やはり家族で食べるご飯は格別です。新しい家にはアイラゴンちゃんの可愛い部屋もあります。两个地方选一个，你选哪里住？嗯，こっち。选这？那你到了以后还放牧吗？できないわ。为什么？嗯，だって。将来以后女儿大了，你还会让她放牧吗？させたくないわ。为什么？大学に行かせたいの。为什么？だって。放牧生活はとても大変だから、うん、食事の後は孫と二人昔のように散歩です。あの頃はただ無邪気に後を追いかけてきてくれた孫も、将来おそらく放牧生活をすることはありません。おじいさんは今どんな気持ちでこの景色を見つめているのでしょうか。私に会えて嬉しい？ああ、そうだね。雰囲気が好きなの？いや、ここの景色が好きなんだ。雨が降って水が集まるととても綺麗なんだよ。若い人は放牧をやめてるけど、おじいちゃんは？
私は生きている限りここで放牧生活を続けるよ。一人で砂漠と戦い、かつての美しい草原を取り戻したサイシャラトーさん。この生活を捨てることなどできないのかもしれません。かつて二人が植林したウランダワ砂漠です。やっぱ原点ですね。うち の活動の原点ですね。地道な植林活動と金木政策によってようやく草原は回復し始めました。しかし皮肉にもモンゴル族が数千年にわたって守り続けてきた放牧文化は存亡の危機に立たされています。自然と文化の共存は不可能なのか。一人の日本人の挑戦がその未来の鍵を握っています。